FX シフト、これはツクツ。 J バスの場合ね、イスズでも日野の技術がね入っていますので、ガーラでもね FF シフトになります。でギアね、ね2速ね、3速、4速、5速、6速ね。FF シフトの場合はプッシュしなくてもそのままバックに入ります。ニュートラルはね4と5の間でこう戻ってきます。そうの場合はねこう戻らないんですけど、こういうこうなったらこうのそのままなんですけど、今戻ってきますね。発車いたします。
っちゃ6速ね。これね、シフト入れるときはね、こっちが左、こっちがバックですからね。こうプラプラ結構ね、この年代だとプラプラしてますんで、セカンドに入れてやっぱこういう感じです。3速、4速、5速、6速。もう一回セカンド、うーんって発進してサード、4速グッてやって5速6速グッグッバック、ね、バックモニターも結構綺麗にねつきますけど、でもまあ最初からそのつけっぱなしだった。ストロークがね、ここが施工なんですよ。ここが施工のあれで、ここが4速なんですよ。で、5速はもっと行くんですよ。で、5速なんですよ。そういうことなんですよ。だからなかなかね、癖はあるんですよ、これね。やり方としてはね。このプラプラは、要はここの、1、2、3、4の、1と3のここの、ここのやつ。のやつがこれなんです。で、5と6はもうちょっと行ってこうなんですよ。それを覚えておけばね、結構頭の中でマニュアル車、バスのマニュアル運転できると思いますよ。マニアックですけどね、こんな風に運転するといいと思います。シフトはよく不走にありがちなシフトレバーですね。シフトレバーいじってみますか。バックモニター出ますね。セカンド、サード、4速、5速。やっぱ入りやすいね。セカンド、4速、5速と。セコー、サード、4速、5速。僕はね、運転するときはセカンド、っていう感じでねやります。よくマニュアルの人ってこれニュートラル確かめるのにこうやるって言いますよね。確かに僕はねってやるかもしれないです。左右ってこうやりますね。はい。